阪神が急に強くなった理由。何？投手力。吉久がなければ2年前も優勝してた可能性あるよな。優勝できる戦力はずっとあったんやなって。こらもう悪いよ。ドラフト。最近のドラフト上手すぎ。20年のドラフト組だけで今年50以上稼いでるからな、チートや。先生の頃ももしかして勝てたんじゃ。言うてここ10年で8回 A クラスやし、急にって感じではない。スパイス、挑戦格、予習、あれ、時間かかったけど実ったな。国内のスカウト陣が有能になった。ドラフトが上手になった。育成が上手くなった。監督が宗教からどんでんに変わった。一昨年、去年とあらゆる負け方を経験しすぎた。コカが勝手に落ちた。どんでんのいやいやで呪いを跳ね返すようになったから。オリックスも阪神もドラフトが良くなったから強くなったんでしょ。逆がソフトバンクと巨人やん。村上大竹が急に出てきたらどこも強くなるやろ。ソフバンは大竹さん級な。中心選手がちょうど油乗る年齢やからな。次の世代交代が怖いところ。先発もリリーフもあれだけ安定してやな。守備よ。スカウトが優秀。逆にこれまでずっと優勝できなかったのはなんなんって感じ。